死は一度死んだ身。あなたに救われたから、今週の今をこの目で見届けてきました。だから、その思いはあなただけのものではない。今週は世の生まれ育った故郷。それが危機に瀕した時、世にできるのは、この命に代えても、大事な全てを守り抜くこと。命を無意にする。その決断の重みを理解しているのか。あなたの考えはごもっともです。それでも世が、あなたの予言に乗っ取り、自ら戦いを挑んで二次共鳴を、時間の流れを正す大役を果たそうとしたら、あなたは、答えてくれますか？我の秘宝を引き継ぐ。その自信はどこにある？難儀は我の共鳴者ではあるが、我の力には遠く及ばない。戦いとなれば無事で済む可能性など微塵もない。いいえ、可能性ならあります。魂が消えようと、永劫の深紅に囚われようと、たやすく死ぬつもりはありません。能力の引き継ぎは一瞬で行われる。ならば、世の息がある限り、あなたの予言にない未来をつかみ取り、あなたと今週を守ることができるはずです。この世で、あなたと剣を交える役は、あなたの共鳴者以外に務まりません。ようこそが、あなたが今週という番に打った最後の一手です。我と戦い、ボンブのその身を捧げようというのか？覚悟はできています。いいだろう。婚礼婚詞、上昇山の頂へと向かえ。その力をもって勝利をつかみ取ってみせよう。